すごいよ、もう圧巻ですね、これ。やば。なんと今日はマル店長がいます。店長、マル店長、初めて会ったね。やだ。もうすごい。中にも。これは布団じゃないよね。布団じゃないよね。これ布団じゃないよね。布団じゃない。生きている。ボストラ。はい、可愛すぎる。はい、可愛すぎる。はいよ。はい、可愛い。この子めっちゃ綺麗だね。おー、かわいいかわいい。おー、かわいいかわいい。おーかわいい。立たないかな。嘘。あ、出てきた。おはよう。ブー。おはよう。黒猫もいいよね。おお。元気。逃げないで。やだ。はい。おい。はいにゃー。足を手術したんだね。よかったね。でもね、ちょっとずつね、いっぱい歩けるといいね。かわいそうね。
ずっと寝てんの？ずっと寝てんの？お、頑張って歩いてる。もうなんか神々しいよ。来たな。いや来たな。ほんと綺麗だ。気に入った。怒ってんの？嫌なの、なでられるの。めっちゃしてんじゃん。気持ちよさそうにしてんだけどな。なんか気持ちよさそうにしてる。でも痛い。難しい。本当だ。いた。引きこもってんの？寝てんの？けなげだね。すげえみんな急に。あ。すごい、みんなすごい。痛そうにしてる。みんな尻尾がみんなそびえ立っている。飯じゃーっつって。すごい。どこ？来た？階段まで来た？本当？おいで。やだね。すごい。すごすぎる。すごい。すげえ。
吠えるね。うちも改造してこうやって猫歩けるようにしたいな。ひな、ただいま。ひなちゃん、ひなちゃん、機嫌直しなさい。ひなちゃん、ひなちゃん、ひなちゃん、機嫌直しなさいよ。ひなちゃん、ひな。ひなちゃん、ひなちゃん、ちょっとおいおい、ひなちゃん、へそ曲げちゃった。少しは機嫌直りましたか？